可愛いんでしょ、私のジャックさん。おはよう。お前は誰だ。覚えてない、バルで会った、一緒に飲んだでしょ。全然覚えない。その後カラオケに行って歌を歌ったでしょ。そうか。じゃあそれからここに帰った。ね、本当はほっとり呼ばれた。じゃあ、ま、覚えない。じゃあそのバルは何というバー。プランシングポニーというバーと思います。もう逃げちゃったんだ。あ、待てよ。まあいい、会えてよかった。鍵がない、鍵をなくしてしまった。家主に電話しよう。もしもし、うちにいますか。あ、ごめん、今いない。あ、どうしたの。鍵をなくしたんです。あ、そっか、まあ、実は私は今ハワイにいるんです。ベケーションです。来週帰るつもりですね。ごめん、鍵を見つけられるといいですね。じゃあまたね、また来週。どうしよう、バーに行くか。殴られて、高いワインの瓶を壊された。ひどい男だ。100万円払え。100万円くれたら警察に電話しない。そう、分かりました、分かりました。でも昨日私は誰と一緒に飲んでいたか教えてくれました。そうですか。背が高い男と髪が茶色で綺麗な女の人、うん、ありがとう。待って、警察に電話するぞ。あの野郎、クソ、殴ればよかった。こんにちは、グリーン。ジャックはひどい人。昨日の晩、バーテンダーはジャックに殴られたし、ワイノのお金も払わなかったし。ごめん、覚えてない。それが関係ない。ごめん、質問が一つある。バーの後どこにいた。私は家にいかったけど、マイク君という人とカラオケにいた。あ、マイク覚えてる。いえいえ、昨日の朝彼の隣で起きただけ。昨日彼の家に泊まれたんだ。え？何？いえいえ、間違った。実は本当に何も覚えてない。さよなら。待て待て、昨日どこのカラオケバーにいたが覚えてる。日本町のカラオケバー。ありがとう。今私はジャックのことを怒ってる。大嫌い。はいはい、わかりました。ごめん。こんにちは。あ、いらっしゃいませ。あ、あなた覚えています。なぜ笑っていますか。昨日あなたの歌がとても下手だったので、他のお客さんが帰ってしまったんです。日本の歌は飲みながら歌いにくいです。でも他の人は日本の歌が歌いやすいと言っていますよ。そうですか。上を向いて歩こうはとても優しく歌います。
とにかくうちの牡蠣をなくした。今朝この店で牡蠣を見つけませんでしたか。あ、いえ、見つけませんでした。じゃあ私が誰とここにいたか覚えていますか。あのマイクという人だと思います。一緒に店を出たと。鍵を見つけられない彼女が家に泊めてくれるといいんです。鍵をなくしたんだ。君の家に泊まってもいい？いいよ、すぐおいて待ってるね。もしもし、昨日の晩何があったか聞いた？え、何があったの？ジャック君はマイク君といい男と寝たといた。え、ひどい。あ、ジャックがここに来た。教えてくれてありがとう。私の家に入れないよ。どうして入れてくれないの？男と寝たって聞いたんだ。誤解だ。彼の隣で起きただけ。あなたが信じられない。もう会いたくない。さようなら。待ってください。僕は何も覚えてない。関係ない。ジャックと付き合わなければよかった。ごめんなさい。メイピンが好きです。愛しています。別れないでください。もう終わり。さようなら。明日から新しい彼を見つけなくちゃ。彼女に振られたし、家に入れないし、死ぬか。ポケットにナイフがあるわ。ナイフで死のう。見つけた。Please look at the camera. No, that's weird. 待って、電話するか。 No, just kidding. That's not my life.Same piece. This is Samui. This is Samui. 彼女に振られたし。ジョー。彼女。Oh my god. Sorry, 関係ない。I am ready. What's your final score?